星連平1月1日から1967年6月23日は、明治末から昭和前期の実業家、政治家、衆議院議員、陽明、広市。宮城県留郡、後の佐沼町で、五福将、仙台星、連平、松江の長男として生まれた。1900年家督を相続し、連平を襲名し、五福将を営む。 1905年宮城県立第二中学校を卒業し、陸軍省臨時職宅となり満州、朝鮮の経済状況調査の視察を行う。この経験から政界への関心を持つようになった。1911年9月、宮城県会議員に選出され、1912年10月まで在任。1913年宮城県治水委員会職宅となる。 1924年5月、第15回衆議院議員総選挙で初当選し、以後、1932年2月の第18総選挙まで2回再選され、衆議院議員に通算3期在任した。この間、立憲声優会宮城県支部軍部幹事長などを務めた。実業界では、東北伝統監査役、黒沢市議電力監査役、 セントビルディング代表取締役、船内交通顧問などを務めた。ありがとうございます。